こんにちは、吉田さん。今回はね、ビクトル・ユーゴ行きましょうか。これは聞いたことあるでしょ。ビクトル・ユーゴ有名ですからね。まあ、この人はね、作品の中でこんなことを主人公に言わしてるんですよ。空っぽのポケットほど人生を冒険的にするものはないってことなんですよね。まあ、これね、すごくしみるなと思うのは、まあ、お金がない頃っていうか、マイナスの時代の私は30代全部だったんですけども、なんか挑戦的だったと思うんですよ、あらゆるものに。で、失っても全然痛くなかったですね。ゼロに戻るだけだしみたいな。だから普段からゼロとかマイナスなんで、プラスになるのが仮初めだっていうふうに覚悟してたんでしょうね。だからこそ本当に一瞬のプラスっていうのはものすごく大切にできたし、それを求めるものに失うことを恐れなかったかなと。傷つくこととかね、もう全力でぶつかっていけたような気がするんですけども、やっぱ一旦もう手に入れてみるとね、今度失わないようにするために、なんかその、まあ、仕方がなくって言ったら言い過ぎですけども、やらざるべきことっていうのが、やらざるを得ないといけないことがどんどん出てきて、なんかこのあれですよね、なんかいけてないっていうかね、正直言うとね、なんか、まあ、これでいいんだろうけど、これでいいんだろうかとかね、冒険はしなくなったなと思いますね。酒もタバコもしなくなったのはいいことなんですけども、でもなんかすごく熱中したものって全部失って平気になってきたなとかね、なんか肌と気がつくとね、俺なんもねえなとか思っちゃったりするんですけど、吉田さんもまあ車いろいろ乗れていいですね。まあ、私もこうやってね、まあ、少ない人とやり取りして、それでなんとかやってるかなってところですけども、あんまり考えなくなりましたね。でもね、考えることすら、冒険すらしなくなったみたいなねまあしなくてもいいんですけども、まあなんか日々なんとなく過ごしていくみたいなそんな人生でございます。ビクトル・ユーゴにはちょっとね、もう